波乱のテント設営からようやく落ち着き、今は夜6時になりました。おんぶしてます。べちゃべちゃになって、今回は好きスタイルが中止です。中止です。もう諦めました。諦めました。そして今日の夜ご飯はもつ鍋です。マリモニセコのピザの昼寝方マリと、もう食べちゃったウインナーフラノウインナー。もつ鍋、蓋が閉まってません。ちなみに薪ストーブの上で調理してます。カリカリ。なんか生地がいい感じになって、昼に食べた時とはまた別の食感だよね。昼はふわふわのパン生地のだったけど、クリスピーみたいになったね。カリカリになって美味しい。甘いもの食べると元気出ますね。チーズ切れないですね。ここのチーズ美味しいですよね。このチーズはなんか、もうなんかコクがあるよね。あります。高市牧場のチーズ。宣伝ありがとうございます。それじゃあもつ鍋をいただきます。マイナス 0.2 度。外はマイナス 0.2 度。中 16.9 度。おお、すごい上がった。上がった。過去最ちょっと使いこなしてる2回しか使ってない本気で。なんかすごい薪がかっこいいな。ねえ。老朽化が進んでる感じ。いかつい薪。ね、ここになんだっけ、19.1 度ね。もうほぼいいね。なんか乾いてきた。そしていろんなものが。足ね、あったかいさ。よかったよかった。靴下も乾いてる。飲む？ガラナはガラナ。そうだ。やばいやばい。北海道のソウルドリンク。本命はホープじゃなくて実はキリンで。飲みますか？あれ1個しかなかった。いや、2個ある。半分こずつ。美味しいです。なんか中途半端に1個してた。ガラナを飲むとなぜかおばあちゃん家のことを思い出します。そう、おばあちゃん家に行った時、もつ鍋全部食べ終わりました。そして最後は締めのラーメンです。やったー。しかも今日は特別に西山ラーメン。締めのラーメン。硬さだけ見るね。いやベスト。23.9。おかしくなってんじゃないの？なんか食べれないと思ったけど普通に食べちゃう。キャベツ食べれんだ。食べれる
割ぐらい6割ぐらい見えてるのかな。はい無事に帰路に着くことができました。出したなんとか睡眠をそして帰る前にニセコのコーヒー屋さんでコーヒー買いま屋さした。んでかそしてすごい快晴眩しいですね。眩しいです。なんだこれなんだ光村のお家のフラワーパーク、フラワーパークマッカリーフラワーパーク道の駅で買った昔ながら237円美味しいですではまた真似して